になった。それだけもう全然問題ないですね、ここまで来れば。最初来た時まだ太かったわって、もうだいぶ欲しくなったけどですね。そうそう。あっという間やったな。想像つかんですよね。一杯のサイズがこんだけすぐもう一杯思わんですよね。確かに。